インストラクターでみんなで踊れてとても嬉しく緊張しましたが、先生とインストラクターでみんなで踊れて嬉しかったです。コロナ禍でイベントがない中、久しぶりに化粧して衣装を着て照明に当たって踊らせていただきました。ありがとうございました。先輩と先生とすごく貴重な時間を共有することができて、少しでも私たちの愛が届けられたらいいなと思って頑張って踊りました。イントラこのメンバーで一緒に踊るの初めてなんですけれども、生徒とかそれ以外のみんなの見ている人たちに愛が伝わったらいいなと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。いつもフラがあったようにこの10年間思います。フラがの教えは終わりがないって、学びは終わりがないっていうのをいつも学んでいるので、今コロナ禍の中でご家族の事情やお仕事のご事情でレッスンにまだ来れてない生徒さんもいらっしゃいますけど、またみんなで一緒に踊ったりご飯食べたりできる日を楽しみに過ごしています。幸せな気持ちでフラを踊るっていうのはこれまでずっと考えてきたんですけれども、そうできない時にもそう思える道を作ってくださる先生や先輩たちがたくさんいて、フラは一人で踊るんじゃないんだなっていうのを一番この1ヶ月の間でたくさん感じることができました。今回ソロは初めてでしたけれども、一緒にこの企画に参加したみんなと成長していく過程を楽しむことができました。またみんなの頑張りが私の励みにもなりました。私がこうやってフラを踊ることをいつでも応援してくれる家族がいてくれて、そういった周りの人たちの支えがあって今こうしていられるんだなということにすごく感謝を感じながら踊ることができました。1ヶ月練習をしてきたかこちゃんといろんな感情を共にすることができて、でも楽しかったです。ゆかちゃんと2人で向き合って、ただ一人のパートナーと経験を重ねるというとても貴重な体験だったと本当に思っております。今回ソロで一発で撮るというとても貴重な経験でした。うちはソロで舞台に立たせたことがないので、今回はこのような機会をいただいて、生徒一人一人にマンツーマンのレッスンを何回かして、生徒たちとしっかり向き合う時間を設けることができたっていうのが私にとって本当に貴重な経験でしたし、楽しい時間になりました。でちょっとずつ生徒が成長していくのを見て幸せにもなりましたし、こんな時でイベントはありませんけど、でもそれでも一つ一つ一歩ずつみんなが成長できるんだなということを実感することができました。私たちの踊りで皆さんに愛を届けられたらいいなというふうに思っています。ありがとうございました。愛を込めて踊りました。皆さんぜひ見てくださいね。